やつはなんと夏の名物スイカです。わー、やったやった。じゃあ食べる前に手を洗いに行こうか。このスイカの皮を使ってノイズのことを驚かしちゃいましょう。まずはスイカの中身を準備するわよ。カラフルなマーブルチョコやいろんなお菓子を用意して。わあ、僕チョコレート大好き。そしたらこのスイカの中に入れていくわよ。マーブルチョコを入れて、あとはこれもこれも入れて。ちょっとクモリン、入れすぎじゃない？大丈夫、スイカの皮がお皿の代わりになるからたくさん入るわよ。おお、スイカとチョコのいい香り。おいしそうって思ったお友達はグッドボタン。お菓子を全部入れたらもう一つのスイカの皮で蓋をして。お友達のみんな、あとはお楽しみに。もっとたくさんスイカが食べたいぜ。ノイズ、見て見て、じゃじゃーん、スイカだよ。お、うまそうなスイカじゃねえか。よし、このスイカも俺様が独り占めして食べてやる。まずはスイカを切って、触れたスイカの皮の中にお菓子を入れたんだ。さあみんな、今度はみんなで美味しいスイカを食べましょう。うわ、スイカにチョコレートがかかってる。スイカにチョコレートだと？これどうやって作ったの？作り方はとっても簡単よ。食べやすいサイズに切ったスイカに溶かしたチョコレートをコーティングしていくわよ。あとはチョコが固まる前にマーブルチョコをトッピングするだけ。これなら簡単に作れるね。それにカラフルですっごく綺麗。それじゃあ早速食べましょうか。ノイズ、ノイズも一緒に食べようよ。今度は独り占めしないで食べようね。仕方ねえな、そこまで言うなら食べてやってもいいぜ。まったく素直じゃないんだから。友達のみんなも作ってみてね。おもちゃレンタル始めます。おもちゃぶおもちゃぶ、4つも届くよ。おもちゃぶおもちゃぶおもちゃぶ、交換できるよ。おもちゃぶおもちゃぶおもちゃぶ、チークおもちゃも定額制。大人の人に
にこれあげる。やったー、ペロペロチョコだ。たくさん買いすぎちゃったのよ。つくもありがとう。いただきます。ちょっと待て。あら、サーさんどうしたの。クモリン、ペロペロチョコ貸して。あー、僕のペロペロチョコが。チョコペンを溶かして裏返して、チョコペンでお絵かき、お絵かき。はい、サンサンペロペロチョコの完成。あら、かわいいよね。でも顔が逆さまだよ。あ、間違えちゃった。まあいいや、いただきます。ちょっと待って。面白い遊びを思いついちゃったわ。え、なになに。どんな遊びか気になる子はグッドボタン。サンサンキッズのグッズ売ってるよ。下の概要欄見てね。まず紙と書くものを用意して、これは誰かわかるかしら。あ、ドリルだ。サンサン正解。顔は書かなくていいの。いいのよ。クリアファイルに挟んだら、体の上にサンサンペロペロチョコを置いて。体はプリルなのに顔はサンサンだ。変なの。面白いでしょ。じゃあじゃあ今度はこんな顔のサンサンを作っちゃおう。びっくりしてる顔だね。それなら、どんな絵にしようかしら。みんなだったら、どんな絵にするか、一緒に考えてね。そうだわ。ここにクモリンがいて、こんな感じにしたらどうかしら。僕が釣りをしてるんだ。釣れた獲物は、サーさんよ。僕がクモリンに釣られてる。じゃあ次は、泣いてる顔なんてどうかな。あ、なんか面白そう。それなら描く絵はこれで決まるよ。え、もう思いついたの。黒くて角が生えてて、絶対こいつのやつじゃん。そうよ、だってこれはここに泣いているサンサンを乗せれば、ノイズに食べられそうになってるサンサンよ。僕がノイズに食べられちゃう。ノイズに食べられる前に僕がパクン。あ、クモリまた食べた。なんてお腹空いちゃったんだもん。まだまだたくさんあるから作って遊びましょう。次は僕がサンサンを食べてる絵にしよう。そうだ。みんなも作って遊んでみてね。くもりん、今日は三次郎絵描き歌で描いてみよう。はい、みんなも一緒に真似してみてね。卵を茹でましょう。火が強すぎて燃えちゃった。卵にひびができたよ。君があっちこっち飛んで、お鍋の端っこ焦げちゃった。鍋からお湯もこぼれてる。また卵にひび3つ、目と鼻かいたら三次郎。サンサン上手。あとはしっかり色を塗って。やっ、僕三次郎。すごい。ぬぬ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 ぬ。屋根つけよう。もこもこの壁であった。
山の花、つぶらなお目目に眉毛もつけて、可愛い牙もつけて、くもいつ。じゃーん、くもいつの顔だ。くもりも上手。はい、くもり天才です。ちょっと待った、プリル、私も歌の神様が降りてきた。プリルまで、私ならもっと三次郎をかっこよく描ける。それでは聞いてください。凛々しい瞳、吸い込まれそう、熱い気持ちを君に届けたい。心が燃える、キラキラ三次郎。なんてこれは。キラキラ三次郎だよ。もはやサンサンじゃない。そもそも絵描き歌じゃないし。これじゃあ難しくて描けないよ。だけどかっこいいでしょ。声って、ん？何のこと？だからもっと声聞きたい。もう今取り込み中。わー、無理だ。どうしよう。そうだ、この絵で鬼と戦ってみよう。よし、こいつに任せなさい。しまった、僕顔しかないじゃん。そんな、今度は私の番。ちょっとそこのお兄さん、一緒にダンスしませんか？すごい、いい調子だ。私のはキラキラ三次郎だもんね。ゴモリンは？いやー、僕もキラキラになりたいです。もう何してるのさ。こうなったら僕の出番だね。あ、そうだ、三次郎に一輪刀を持たせてあげよう。いざ勝負だ。水の呼吸、一の型、水面切り。やったー、やっぱり僕のが一番かっこいいね。クモイツもかっこいいもん。私のも。みんなはどの絵描き歌が良かった？ LINE で教えてね。書けないもんね。みんなも三次郎の絵描き歌を真似してみよう。描けたら写真に撮って Twitter や Instagram で教えてね。待ってるよ。どこかにいいお家ないかな。ん？サンクモ不動産？サンサンキッズ TV。 やっほー、ここを登録してね。いらっしゃいませ。ようこそサンクモ不動産へ。どんなお家をお探しですか？公園みたいな楽しいお家がいいんですけど。はいはい、なるほど。それならこんなお家はどうですか？このくらいの広さで、壁は明るくカラフルに。家の中にはブランコにシーソー、オートバイや滑り台もあります。うんうん、いいねいいね。お家作り楽しそうだと思ったお友達はグッドボタン。今ならお外に大きな滑り台までつけちゃいます。遊び心があるお家ですね。最後にトイレをお外に置いてっと。シースルーを越えていくスタイルですね。じゃじゃーん、オープントイレハウス。開放感抜群ですね。
ちょっと開放感ありすぎますね。ふむふむ、そうですか。トイレは室内がいいんですね。他に何かご要望はありますか？あ、天井が高いお家にも憧れます。でしたらこんなお家なんかどうでしょう。大きな三角屋根がドーンとあって、まるでお空に手が届きそうな気分。うんうん、天井が高いと広く感じますね。トイレもちゃんと室内にあります。しかもしかも、今ならなんとキリンさんとシェアハウスできます。キリンさん、名付けてキリンさんインザハウスです。希望ですね。うん、じゃあ他に要望とかはありますか？そうだな、夜にはお星様なんかも眺めたいな。いいですね。それならこんなお家はどうですか？床はこんな感じに広げて、窓も2つつけちゃいます。星が見えにくくなるので、屋根はあえてつけません。なんということでしょう。屋根がないなんて、まるで外にいるようです。そうですね、ほとんど外。雨も雪も感じられて、大自然を楽しめます。さあ、このグッバイ屋根ハウス、買いますか買いませんか？もちろん買います。星は見えやすいかもしれないけど、雨と雪はしのぎたいよ。そうですか。屋根あり希望ということですね。なかなか理想のお家が見つからないな。あ、そうでした。最後にとっておきのお家があるんだった。え、とっておき？まず床は大理石。そしてなんといっても2階建てという広さ。このベランダから見える景色は最高ですよ。もちろんトイレも室内ですし、お庭にはブランコやシーソーまでありますよ。ちなみに駐車場までついてますよ。最高じゃないですか。どうです、気に入ってもらえましたか？もちろんです。でもお高いんでしょ？気になるお値段はなんと、じゃじゃーん、100億円！どきゃー！高すぎる！ですが、今ならなんと友情割引で100円！ありがとう！もちろん買います。買います。こんな素敵なお家をありがとうございます。喜んでくれてよかった。これでマイホーム生活の始まりだね。2階建てのお家なんて夢みたいだよ。お部屋探しはタンクモ不動産にお任せ。おもちゃ部でも今日紹介したおもちゃを借りて遊べるかも。今日のおもちゃが気になった子は動画タイトルを押して下の概要欄を見てね。今日のお絵かき。
返してくれてありがとう。